おはようございます。ジュエリー根本の根本光です。11月の24日日曜日です。寒いっす。まあ今ね7時の段階なんですよ。ちょっとね朝日が違うでしょ、いつもと。昨日の午後なんかと違うでしょ。でしかも今日手袋です。シャキーンみたいなね、手袋です。寒い。今日はですね、なんとジュエリー根本さん、東京にですね、また東京かって話なんですけど、またこの間も東京だったじゃないかって話です。今日もね東京なんです、実は。はい、今日も東京で、今回は本店のですね、東京のなんだっけあれは、東京のね、どこだろう、どこでね、宝石のね展示会やってるんで、それちょっと行こうっていう話で今向かってますっていうか、バスツアーなんです。今日もバスツアーなんです。なのでちょっとね朝早いんですよ。まあこの間ね6時なんていうねあれがあったんですけどね、宇治原で行ってなんて言って、まあ日立経由でね行ってたんで、もうちょっと早かったんですけど、今回はですね、水戸からバスが出るのでってことで、運転を今して水戸の店舗に行ってます。でマフラー付きですからね、マフラー付きで手袋付きですから。いやー寒くなりましたよ、寒くなりましたよっていうかね、その寒い中昨日なんですけど、この車なんですよ、この車をパンクさせちゃってパンクで、ね、おっちょこちょいのすっとこどっこいっていう感じですよね。いやほんとね、パンクこれ3回してんですよ俺。まあこの車じゃないんだけどね、3回パンクさせたことがある。まあ違う車がいれば、まあ、一生のうちに4回車をパンクさせて、今ね予備の後ろに乗っかってる予備のタイヤ使ってんですよ。で多分今日がこうやってちゃうでしょ、そして明日もいないし明後日もいないんで、ジャス入っちゃうんで、東京なので3日がいないんですよ。だから、ね、で3日が明けが今度また会議なので、どうこれ、あ、まあ会議の時大丈夫なのかな、分かんないけど、4日ねこのまんまなんですよ。いやね、たまたま曲がろうと思ったら、まあ、ちょっと縁石にタイヤを多分擦っちゃったんですよね。いやーもう昨日必死になってジャッキアップ、こんなになってジャッキアップしてもうなんかねちょっとね手が筋肉痛だなと思ったらそのせいだよね。いやーでもジャッキアップして交換しちゃいましたよ。だからちょっと、ね、今1個だけタイヤがねちょっと違う感じ、すごい嫌だ、もうっていうね感じでしたっけ。なんでね、いらぬことで出かけてそれだから嫌だったんだよね。どうしても、まあ、うちの会社の本当手前で、なんかプスンプスン言ってくるから、あれ、まあ、ちょっとね、立ってからプスンプスンってか、ゴリゴリ言い始めちゃったから、やばいやばいって、もう、そこでね、まあ、すぐ入れたからよかったんだけどね。もう嫌ですよ、もう嫌ですよ。もう皆さんはそういった、なんていうんですかね、タイヤを交換した経験はございますでしょうか。寒かった。もう寒くて何もやる気起きないよね、あれやっちゃうとね、ほんと情けないですよ。まあまあまあそんな感じでした。はい、ではですね今日の心掛け、ちょっと早めですね今日ね、もうね、今日の心掛け、11月24日の今日の心掛けです。どうすればいいか考えましょう。あ、どうすればいいかを考えましょう。どうすればいいかを考えましょうです。はい、ですね、一年発起とはなんて話でね、ありまして、まあ、やらぬ理由はいっぱいありますって話でね、やれない理由とかやらない理由は結構考えちゃって、まあ、朝起きるとか、まあ、僕もマラソンなんかもそうなんですけど、やれない理由ね、を考えちゃう、まず第一に考えちゃって、これこうだからみたいな、だからまあやると決めたらね、突き進んでやるほかないんだななんていうことが書いてありまして。
まあやりままあやね、決めたらやらないといけないんだなっていうのを考えてます。本当ね、この10年それで大きく変わったんじゃないかな、世の中って考えると。まあね、本当10年単位でやり続けるなんていうことを考えると、本当その成果っていうのは今この時に出てくるんだなっていうふうに思います。ハピネスイズヒア。さあ今日も頑張ります。ハピネスイズヒアが来ましたね。なんだそれ。はい、ということで、今日もですね、一日皆様にとって、まあ、素敵なね、キラキラした宝石に負けないような一日になりますようにお祈りしながらスタートしたいと思います。ぜひですね、頑張っていきましょう。では今日も一日よろしくお願いします。素晴らしい朝日だな。